歌マップをご覧の皆様、こんにちは。ケラケラです。ボーカルのめめです。ベースのフルッペです。ドラムの森さんです。私たちケラケラは今年1月にデビューしました3人組なんですけれども、この度ケラケラ初のアルバムケラケライフを10月23日にリリースしました。イエーイ。初アルバムということでケラケラの全てを詰め込んだんですけれども、ケラケライフという名前通り皆さんの生活の一部になったら嬉しいなという思いがこもっています。ドラマラストシンデレラの主題歌として歌わせていただきましたスターラブレーションやスターラブレーションのバラードバージョンだったりとか、もう本当にいろんな曲が入ってるんだよね。はい、入ってます。今回ですね、たこ焼きソングという、コミカルな歌がありまして、それはですね、大阪人のくせにあんまし面白くないなって言われることがありまして、でも大阪人やからってそんなみんな面白いわけないねっていうような、メッセージが込められた曲になってます。ぜひそれも聴いてもらえたらなと思います。はい、そうですね、そういうコミカルな曲だったりとか、結婚テーマにした曲だったりとか、またちょっといつもとは違った新しい一面も入ってるので、全部チェックしていただけたら嬉しいなと思います。ぜひ皆さん、ケラケラのケラケライフチェックしてください。よろしくお願いします。お願いします。